ネット競馬ニュースフラッシュ、こんにちは。2月10日月曜日のニュースをお伝えいたします。オーカの奇跡の坂巻さとみです。この番組では毎週月曜日から金曜日、オーカの奇跡メンバーが日替わりで競馬ニュースをお伝えしていきます。それでは最初のニュースです。京都記念注目馬の紹介。2月16日日曜日、京都競馬場で行われる京都記念の登録馬から注目馬の紹介です。なお、このレースに除外対象馬はいません。まずはクロノジェネシス。中華賞で悲願の G1 優勝を達成したクロノジェネシス、血統的に見れば 2000m 以上が本来の適正距離かなと思います。前走エリザベス女王杯で古馬と初対決でもコンマ3秒差の5着は自力がある証拠。初のボバコバ対決となりますが、これまでの成績からすればこれは構想できる可能性は高いかなと思います。続いてカレンブーケトール。構想条件としては切れる足を使うというよりも前で息の長い足を使うのが得意なタイプかなと思います。この2頭を含む計10頭が出走を予定しています。京都記念は戦前から執行されている歴史ある重賞、非根幹距離ということや明け4歳が初の小馬対決だったりと見どころの多い京都記念も、単勝6番人気以内の決着が多く常人騎馬同士の戦いになりやすいのが特徴の一つですよね。週末のレースが楽しみです。それでは続いてのニュースです。草薙賞東京新聞杯レース結果。まずは9日京都競馬場で行われた第60回草薙賞。3番手でレースを進めた松山公平騎手騎乗の7番人気コルテジアが、直線で一旦は抜け出した4番人気ストーンリッチとの競り合いを制し、これに首差をつけて優勝しました。勝ちタイムは両馬場で1分48秒3。さらに2分の1馬身差の3着に1番人気アルジャンナが入りました。なお3番人気リベルティはアルジャンナと2馬身差の4着、2番人気グランレーは8着に終わりました。続いて同じく9日東京競馬場で行われた第70回東京新聞杯。中段前でレースを進めたミルコ・デムーロ騎手騎乗の4番人気プリモシーンが、直線外目から足を伸ばしてゴール前で抜け出し、後方から内目をついて伸びた6番人気シャドウディーバに2分の1馬身差をつけて優勝しました。勝ちタイムは両馬場で1分33秒0。さらに花園の3着に5番人気クリノガウディが入りました。なお3番人気サトノアーサーはクリノガウディと2分の1馬身差の4着、2番人気バンドギャルドは6着、1番人気レッドベイロンは9着に終わりました。優勝したプリモシーンはこの勝利で重賞3勝目を達成。そして鞍上のミルコ・デムーロ騎手は今年2勝目となる重賞勝利を達成しました。おめでとうございます。以上ネット競馬ニュースフラッシュでした。